約ですね、まあ、2000以上のステップ数で、こう感知しますので、非常に、まあ、筆圧に応じた、感じでこう書いていくということが可能です。で、ちょっと画面、ご覧ください。これですね、まあ、今鉛筆で、書いたんですけども、この紙のテクスチャーもちゃんと出てるのがご覧いただけますでしょうか。すごくですね、こんな感じで強く書くとこんな感じですね。というような、感じで書いていくことができます。また、ペンにも使えますけども、なんか新しいものを紹介すると手が震えますので、こんな感じですね。細かい線もですね、非常に、速いレスポンスで書いていくことができます。またこの、筆のようなツールですね、押す、力によってですね、書き分けていくことができます。で、ちょっとユニークなのがですね、このマーカー、を使って違う色で、ちょっと書き分けてみたいと思いますけども、赤っぽい色を選んで、いくつか線を引いてみます。で、ちょっと拡大しまして、で、異なる色を選びます。このですね、線と線を交わっているところにご注目ください。本当にですね、まあ、水彩絵の具のようですね、が混じったようなですね、リアルな、この色のブレンドしたところ、がですね、表現できます。これまでなかなかこういう、ものをですね、表現することは難しかったのではないでしょうか。こんな感じでですね、描いていくことができます。で、コンピューティングの、まあ、メリットとして、まあ一層行った作業を取り消したり、あるいはやり直したり、ということ、があるかと思いますけれども、このスケッチがそれを行うこと、が、ジェスチャーで行うことができます。2本の指でですね、右から左にスワイプします。そうすると、ストロークごとに取り消されているというのが分かりますか？で、今度は、右から左にやると、やり直しという形になるんですね。で、もっともっとユニークな機能をご紹介しますが、この画面でですね、3本の指で、画面を押さえます。そうすると、履歴のバーが、青色になりますけれども、現れます。これで右から左にこういう感じで戻っていくことができます。スクラッチからですね、ドローイング、すべてのストロークが記録された形で保存されてますので、まあ、このような形でですね、見て楽しむことももちろんできるんですけども、何度でもですね、やり直せるという形で、利用していくことができます。はい。で、このような形で、今、書きかけの作品ではあるんですが、そのままフォトショップやイラストレーターに送信したり、もちろんクラウドストレージに保存するということもできます。ユニークなのはですね、これをまた、Behance に公開していくと、まだ制作中なんですけども、これを公開することによってどうでしょうという、まあ、フィードバックを得ることができます。でこちらのアイコンをクリックしますと、まあ、フィードバックもらったりとかですね、それに対して、まあ、応答していく、返信していくということも可能になっています。そして、この、キャンバスはですね、プロジェクトという形でいくつかの作品でこう構成されるんですけども、完成しましたら、これをまたそのままですね、Behanceのプロジェクトという形で公開していくことも可能です。はい。で、またですね、このように、公開しますと、Adobe Sketch というですね、タグが付けられておりますので、これがまた最初のこちらですね、コミュニティステッチの方で、見ることができると、こういう形ですね、この、自分が書いたドローイングでコミュニケーションしながら、まあ、作品を、共有したり制作していくことができる、まあ、デジタルスケッチブックツール、これが、ステッチです。